皆さんこんにちは。ラステレチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラクフェルと申します。チベット、ダライラマ法、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はチベットにおける新型コロナウイルス感染拡大の方を受けて祈りを捧げました。ダライラマ法と CTA はイギリスの新首相リーズ・トラッシーに祝辞を送りました。第17期亡命チベット議会の第4回会議が始まりました。中国はチベット人に対して DNA 検体採取キャンペーンを行っている。チベットで発生した自然災害や新型コロナウイルスの犠牲者のため CTA が祈祷会を開催しました。世界各地のチベット人が第62回チベット民主化記念日を祝いました。ジョン・オスブアメリカ合衆国上院議員が CTA を公式訪問しました。ダーバンにてチベット事務局南アフリカのヌル大王が高官らと面会しました。パリにて第21回チベットヒマラヤフェスティバルが開催されました。チベット事務局ジュネーブのティングレーチュキ大王は南チロール第二次自治権制定50周年公式祝賀会で祝辞を述べました。9月7日水曜日、ダラムサラの総本山であるズグラカンにて5つのチベット関連団体によってダライラマ法皇様の長寿期間が行われました。その際、ダライラマ法皇は現在チベットを含む中国において新型コロナウイルスの事例が急増しているとの報を受けて、人たちの苦難を鎮めるための祈りを捧げられました。またウイグル自治区の人々のためにも祈りを捧げられました。長寿期間を行うために集まった5団体は北東インドの伝統文化保存協会、国際著南福祉協会、ドメマンバジャムスム協会、ネパールのナムゲル高等学校、そしてシリニチベット人協会でした。法皇はあと20年は生きとし生ける者たちのために働き続けるという決意を再確認されました。また法皇は5団体のうち1つ、インド北東部のアルナーチャルプラデシュの伝統文化保存協会の会員に対して謝意を表し、アルナーチャルプラデシュを含めたヒマラヤ地域の人たちとの強い絆を大切に思っているとおっしゃいました。ダライラマ法皇と CTA はイギリスの新首相に選出されたリーズ・トラッシーに祝辞を送りました。法皇はトラッシーへの召喚において、チベット人はイギリスとの間の独自の関係性を好意的に感じており、チベット人の自由と尊厳のためにイギリスの友人たちが強い関心と支援を寄せてくれていることに感謝していると述べられました。また、ますます相互扶助の関係性が進んでいくこの世界において、今後もイギリスは世界の平和と安定のために大きな貢献をしていくことになるだろうと述べました。中央チベット政権のペンバツリン主席大臣からの召喚では、新首相のリーダーシップの下でイギリスの政策と2カ国間の協力関係を通じて人権問題の解決に向けて前進するだろうとの楽観的な展望を述べました。また亡命チベット議会の憲法ソナムテンベル議長もトラッシーの勝利に対して祝意を表し、チベット大義のために支援いただけるように呼びかけました。9月7日水曜日、第17期亡命チベット議会はダラムサラにて第4回会議を招集しました。10日間にわたる会期の冒頭で憲法ソナムテンベル議長が演説を行い、ダライラマ法皇から授けられたチベットの民主主義の価値を強化かつ保護するチベット議会の確固たる姿勢を改めて表明しました。中国当局はまだ5歳にしかならない子どもたちを含むチベット人の基本的な
人権と自由を侵害し続けています。9月5日月曜日、ヒューマン・ライツ・ウォッチの報告によりますと、中国当局は犯罪摘発キャンペーンの名目で、いわゆるチベット自治区全体にわたってチベット人の DNA の検体採集を行っています。その一挙として、両親の許可もなく、幼稚園児たちからも採集を行っているということです。報告によりますと、こうした DNA 検体採集キャンペーンはいわゆるチベット自治区の7県にわたって行われており、現地のチベット人はその命令に従わざるを得ない状況だということです。この報告書で引用されている中国当局者の主張によりますと、遺伝子サンプリングは逃亡者を捕らえるためのものであり、公安局が犯罪分子を効果的に取り締まるために必要なツールとして配備しようとしているとのことです。ヒューマン・ライツ・ウォッチによりますと、中国当局が DNA サンプルを収集して、警察やその他の機関がそのデータベースにアクセスして日常的に情報を共有できるようにすることは、国際法で禁止されている干渉もしくは守秘義務の違反に該当します。中央チベット政権の公式スポークスマンテンジン・ラクシ氏は、このキャンペーンはチベット支配の正当性を確立するための中国側の必死の試みであるとし、すでに存在する冷酷な監視体制を強化するこの行為は国際法の下でチベット人の権利を侵害するものであると述べています。The recent illicit collections of the DNA samples from the Tibetans, especially from the Tibetan young kids, small children, originated from their desperate attempts to legitimize their rule over Tibet. And in fact, with this collection of samples, DNA samples, it violates the international laws and breaking the human rights. And therefore, we strongly condemned such activities which are specifically drawn for their security purposes. And it is also one of the projects which makes China a surveillance state, right, and making Tibet under their regime. So we condemned China's illicit actions of collecting DNA samples of the Tibetan people. オーストラリア戦略政策研究所 ASPI は、中国政府がチベットとウイグル自治区で重点的に行っている DNA 収集キャンペーンについて報告しました。研究者は、このキャンペーンが市民的および政治的権利に関する国際規約の個人のプライバシーに対する恣意的もしくは不法な干渉の禁止に違反していることは明らかであると述べています。さらに、中国も加盟している国連児童権利条約の第16条児童のプライバシーに対する恣意的もしくは不法な干渉を禁止する規定にも違反しています。中央チベット政権は9月5日月曜日、シーキョンホールで祈祷祭を開催して、自然災害や新型コロナウイルスによりチベットで死亡したチベット人を悼み連帯を表しました。チベット国内では5人のチベット人が洪水により死亡したとのことです。財産や家畜の被害の程度は報告されていません。ペンバツリン主席大臣は集会で、先日のチベットでの地震による死者数はチベット人が何人で中国人が何人だったのかは特定されていませんけれども、国籍に関係もなくマグニチュード 6.8 度を記録した自然災害の影響を受けたすべての人々に連帯の意を表しますと述べました。新型コロナウイルスによる制限の強化に留意しつつ、シキョンはコロナウイルスによる規制がチベット内のチベット人の苦境に拍車をかけていると指摘して、犠牲者の数を確認するのは難しいけど、被害したチベット人も中国人も速やかに回復することを祈ると述べました。世界各地のチベット人が第16回
チベット民主化記念日を祝いました。9月2日はダライラマ保護のビジョンと指導に従って初めて選出された亡命チベット議会の代表らが偉大な宣誓を行った記念日です。中央チベット政権の公式祝賀会はダラムサラの総本山であるツグラガンの中庭で開催され、主賓としてはダラムサラの議員ウィシャール・ネフラ氏が招かれました。ペンバツリ出席大臣タラムドルマ教育大臣が民主主義の日の内閣声明を発表しました。声明はインドでの亡命政府の設立から選挙で選ばれたチベット人指導者へのダライラマ14世からの政治宣言の以上までチベット民主主義の重要なマイルストーンにハイライトを当てたものでした。亡命議会の憲法ソナムテンベル議長も登壇して、チベット人にとって民主主義というのはダライラマ保護からの贈り物であり、何の混乱もなく導入され進化してきたものだったということを人々に思い出せました。主賓のウィシャール・ネフラ議員は亡命チベット人コミュニティの繁栄と豊かな文化遺産によりダラムサラが国際的な観光地になったことに感謝の意を表しました。同日、台湾でも第62回チベット民主化記念式典をチベット事務所、台湾チベット議員連盟、台湾チベット福祉協会が共同で催をしました。来賓、在台チベット人、チベット仏教の僧尼など100人以上が参加しました。ペンバツリン出席大臣はこのイベントにオンラインでメッセージを送りました。チベット民主記念日の式典には台湾チベット議員連盟のフラディ・リム会長、国際議員のフン・スンハン氏、キュウ・ケン氏、リン・チュアイン氏らが出席して挨拶しました。日本と韓国のチベット人は東京の事務所から配信を行い、第62回チベット民主化記念日記念式典を対面とオンラインで開催しました。アリア・サワン・ゲルボ大王は CTA の声明を読み上げて、民主主義の重要性やチベット亡命社会において民主主義がダライラマ法王の祝福の下でどのように発展してきたのかについて述べました。さらに地域社会の発展と祖国で自由と正義を求めるチベット人の奮闘を継続させるには、民主主義制度を正しく理解して実践することが必要不可欠であると述べました。チベットハウスコリアのゲシェ・ナムカ氏と在日チベット人コミュニティの大原カルマ氏が挨拶を行い、チベットのアイデンティティ、文化、宗教を守り団結することの大切さについて述べました。そしてこのような会合にもっと多くのチベット人が参加し、亡命の目的を思い出すようにと呼びかけました。チベットハウスジャパンのダシ・ヤンゾン事務局長は CTA からの最新通達として、任意の納税であるグリーンブックや最近実施された人口調査に関する情報を周知しました。会の最後にアリア大王は所長 Harnessing the Dragon's Fume 竜の毒斬を晴らすのチベット語版が情報国際関係省から出版されたことを発表しました。オーストラリアのビクトリア州のチベット人コミュニティでは来賓を招いた記念式典を催し、代表のカルマ氏が内閣の声明を読み上げました。また海外のチベット人協会にはメンバー間の結束を維持してチベットのアイデンティティと文化の感覚を持つ若いチベット人を育成していく重要な役割があると述べました。主賓のチベット議会議員のデンジン・ピンゾク・ドリン氏は亡命チベット議会の声明を発表して、チベット民主化記念日の意義と若い世代がチベット問題へ取り組むことの重要性について話しました。ジョン・オソフ上院議員が率いる米国代表団は先週、亡命チベット議会を公式に訪問しました。ドマツリン転換副議長と常任委員会のメンバーら議員事務局のスタッフらが代表団を歓迎しました。代表団のメンバーらは亡命チベット議会の機能やチベットとチベット人に関する問題について説明を受けました。上院議員代表団を迎えた副議長は
今回の議員の訪問は CTA が正当なチベット代表であり、チベット問題の解決には CTA との関与が必要であるという強いメッセージを国際社会に送るものであると説明しました。ジョン議員は亡命政府の維持に努めるチベット人の勇気を目の当たりにして喜びを表しました。チベット事務所南アフリカのヌルブド時代は今月初めにダーバンを訪れて、インカタ自由党の創設者で名誉総裁のマンゴス・ブテレージ王子と会談しました。代表はダーバン国際コンベンションセンターで行われたブテレージ王子の財団の発足式に出席しました。この式典には外交団、各政党や市民団体の代表ら、メディア関係者らなど多くの来賓が出席しました。ヌルブ代表は財団が貧しい人々や恵まれない人々に希望と援助をもたらす手段となることを期待するダライ・ラマ法王のメッセージを読み上げて財団の成功を記念しました。代表はインカタ自由党のウィレンコ氏にラブシサ会長、ダーバン市長のシャーメン・タッカー、ラジバン氏、少数派戦線とのリーダーを含む多くの国会議員に会見しました。また、シワナンタ世界平和地域開発財団の代表であるインシュワル・ラムラシマン・エムズール会長、ダーバン・ホロカスト・ジェノサイトセンターの所長とも会談しました。9月3日から4日の2日間、フランス・パリにて第21回チベットヒマラヤフェスティバルが開催されました。主催はチベット事務局パリ直轄のチベットハウスで、今年のテーマは世界の屋根から注ぐ水、私たちをつなぐ川でした。パリ12区長のアミヌエル・ピエール・マリ氏と陸人玄関代表が開会式を行い、フェスティバルは開幕しました。その後、パリ市役所の市会議員もフェスティバルに参加しました。玄関代表は開会の辞でダライ・ラマ法大王部事務所のパリ駐在員として初めての女性の代表者であり、2000年にチベットヒマラヤフェスティバルを開催したユトク氏に敬意を表し、また男性の公認者たちの貴重な功績を忘れずに任務に当たっていると述べました。またチベット人コミュニティがフランス経済に貢献して、フランス人との調和と平和的な共存のために重要な役割を担っていることも強調しました。玄関代表と学者でジャーナリスト、元 AFP 編集長のピエール・アントワープのドネ氏が参加したチベットの現状などさまざまなテーマで議論が行われました。5000人以上のパリ市民、ヨーロッパ人が集まり、チベットとヒマラヤの豊かな文化を楽しみました。9月5日月曜日、チベット事務局ジュネーブのティングレイ主義代表は国連アドボカシー担当官ガルデン・ソモ氏とともに南チロールの都市メラーヌにて南チロールの第二次自治権制定50周年公式祝賀会に参加しました。ティングレイ主義代表は主会で挨拶して、ダライ・ラマ法王とチベット中央チベット政権から南チロールの人々や自治政府へのメッセージを伝えました。25年前にダライ・ラマ法王が初めて南チロールを訪問したことに触れて、南チロールが困難な時代を乗り越えて平和を持たされたことに祝辞を述べました。また南チロールは真の自治の指標であり、チベット人はチベットの真の自治を享受する希望と願望を持ち続けていると述べました。I think the South Tyrol and the autonomy and the entire challenge that you faced becomes a lesson to the entire world that where there is a will, where there are people who are willing to come together and work through the problems, there will always be possibility for peace, love, compassion, and for every human being to be treated with dignity. 南チロール州知事のアルノ・コンパーチャ氏の司会のもと、チロール州知事ゲンター・プラッタ氏
オーストラリア連邦 EU 担当大臣、イタリア経済財務大臣、トレント自治州知事、ベルギードイツ語圏の大臣、大統領などの要人が祝賀会に参加しました。また、ティンレイ代表は南チロールに滞在中、イタリア・チベット協会の役員とも会談して、長年にわたるチベットの大義に対する揺るぎない支持と協力に感謝の意を表しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。